こんにちは、シュウです。今日は24式陳式対局奥義の第17式ファンファウシュウと第18式ハイディファンファを練習したいと思います。大家好，我是秀。今天我们来练习24式陈氏太极扇的第17式翻花舞秀和第18式海底翻花。まず扇を閉じて左手で持ち替えて右重心左足に移動します。で右足を上げながらこれジャンプして反対側を向くように向いて左足を着地同時にこれ開くようにできれば全部開いてください。目線は前を向くようにこの扇はその足の外側に開いてください。右手は下に押さえる合扇然后换手接扇然后重心移到左腿然后提右腿我们跳步然后左腿落地的时候同时把扇给开开开扇的时候然后这个扇子在腿的外侧眼看前方右手下按这是一个虚步次右手で扇を持ち替えてこれ閉じるように閉じて次は左足を上げながら左手は外に外を打つようにこれ右手を開く全部開くように目線は前向くように然后右手拿扇合扇然后提左腿然后左拳往下打然后右手开扇眼看前方一緒に練習しましょう。我们一起练一遍。